中世紀88年、ザビ家の生き残り、ミネバを建てた、摂政ハマーン・カーン率いるアクシズのジオン山東軍は、グリプス戦役後の隙をついて各サイドに制圧部隊を送り込み、地球圏を掌握。ついにネオジオンの設立を宣言して地球への侵攻を開始する。さらには、地上に潜伏していたジオン山東、連邦から離反したアヨウゴメンバー、行き場を失ったティターンズ山東すらも参加に加え、その戦力を拡充していくのであった。機動戦士ガンダムダブルゼータは、1986年から全47話が放送された、日本サンライズ制作のテレビアニメなのでおます。いわゆる、機動戦士ゼータガンダムの続編なのだけれどもね。第1話のプレリュードダブルゼータで、こんなもんは俺らが見たいガンダムじゃねえとの玉を落語者が続出。以後も続いたコミカル路線は、少なくない数のガンダムファンの心端を寒から締め、これまでにない、快活で外交的な受動はしたというニュータイプが、初多に目覚めたハマーン様や、当時流行りのロリコンを導入したグレミートと戦うため、仲間のニュータイプとガンダムチームを組織して戦う、戦隊ヒーローみたいなノリのガンダム作品が誕生したのでございます。そうだ、その通り。ドライ戦は、第22話、受動出撃から登場する、アクシズで開発されたネオジオン軍の汎用量産型モビルスーツなんどすえ。旧ジオン広告軍の名機、ドムの最終発展型として開発された機体で、ネオジオンでは初となる汎用量産機でもあり、ラカンダからネアオーギュスト機団、グレミートとなど、名のあるパイロットが乗り込んだほか、第一次ネオジオン構想の後期においては量産され、ネオジオンの主力として活躍した名機だったりした問題。陸戦でも宇宙空間でも運用可能な汎用性を誇る上、武装としては、前腕に内装され、後のガンダム NT-1 の飛行砲のような、隠し武器的な用法も可能と言われた三連装ビームキャノン。背中に3機装備された、ボルテス5の超電磁ゴマみてぇな感じのトライブレード。格闘戦用の装備としてビームトマホークとビームランサーを実装。これらは連結させることで出力を倍加できるという、アイスホッケーのスティックみてぇな武器だったのだよ。まあ素敵。他には、オーギュストの部隊がバウのビームライフルを使っていたのでしたとさ。そうかそうか。よかったね。果たして、この機体の本質は、ファーストガンダム世代に受けの良いドムの復活だったのでして、当時のバンダイさんが、初期のキットの無残な結果や、これから発売するモビルスーツのデザイン不足から鑑みて、ガンプラユーザーに人気の高い、かつてのジオンを彷彿させる演出と、既存のガンプラの金型を有用し、リデコキットを生産可能なデザインを制作サイドに要請するという、一連の流れで誕生した機体と言われているのよ初見さん。その初登場は本作が路線変更した時期で、演出が、コミカル路線からシリアス路線に移行し始めたのは当然ながら、アクシズがネオジオン。そう、ジオンを名乗るようになり、かつてのジオン軍を彷彿させるモビルスーツと、なんだかとっても濃いキャラクターが出始め、地球上に残ったジオン残党が登場するくだりにあたっては、特に、時代が流れて取り残された感があったと言われる、ジオン系のファンやモデラーが狂気したというのは語り草。実に、彼らをして後のジオンフリークの初期メンバーと言われ、ガンダムのテレビシリーズが一旦終了した後も、地下に潜んでジオンの素晴らしさを布教するなど、地味に活動していたものでござりませう。そんなん、嘘っぱちだー。時は2014年2月、ついにドライ戦が、機動戦士ガンダムダブルゼータ登場時の仕様でキット化される。やっぱりドライ戦は紫だよねと古参のファンが感謝感激やめあられ。その堅実な造形は古参のモデラーに交換されるも、バウのビームライフルが付いてないため、バウを合わせて購入するモデラーも少なくなかったという。キットの値段は2000円。2014年2月に発売されたキットだよん。機動戦士ガンダムユニコーン版、袖付き仕様の金型を有用したリデコキットなので、装飾されたパーツを除いて、パーツ構成に変化はなかったような気がする今日この頃。その堅実な造形は古参のモデラーをも魅了し、かつて、ジオン復活の先駆となった、思い出の機体として珍重されている良作なのでございます。ねえキット、来たー。キットは堅実な造形で、ABS は未使用。設定画よりは細身ながら、ほぼ忠実に近いプロポーションなのが素敵、素敵すぎ。何せ、旧キットが当時の体験者に人気だったため、最新フォーマットでリニューアルされたこのキットも人気を博したのは当然しかり。しかしながら、旧キットの胸部がやたらとボリュームのある造形だったため、ある意味、このキットがスタイリッシュにも見えることから、違和感を感じた方も存在したかもしれんやね。そうだっけ？関節の可動に関しては必要最低限という印象で、デザイン的な制約の中、元々のデザインを崩すような、可動域を拡大するためだけの装甲の切り欠きなどがない分ポーズをつけるのはややきつめ。足がでかいだけに設置性は良好なものの、内部がスカスカだった旧キットとは異なり、スラスターなどの具が詰まった仕様は、
当時の最新キットと比べても可動域は狭い傾向なのだと言っとこう。丸。武器は、ビームトマホークにビームランサー、投擲武器のトライブレードに加え、プラモデルオリジナル武装として、ジャイアントバズとヒートサーベルが付いてるよん。ビームトマホークとビームランサーは連結可能で、それぞれクリアイエロー成形のビーム派が付属。トライブレードは、バックパックへの待機状態のものと、ブレードを展開した射出時のものが3個ずつ付属。HGUC の役と動画についている軟質クリア棒を使えば、射出時の状態を再現できるのだけどもね。こんなもんはランナーを曲げて作れば上等なのだと思いやす。ヒートサーベルは一体成形、ジャイアントバズは、センサーとグリップ、フォアグリップが稼働。でもね、まあ、なんだ。グリップの右側にある四角い打棒、右の持ち手に差し込んで固定するという使用上、右手でしか持てなくなっているので念のため。前腕に内装された三連装ビームキャノンは、旧キットでは存在した展開ギミックがオミットされ、前腕の上部装甲を差し替えることで展開を再現するのよな。この部分は賛否両論だった部位でして、何せ、旧キットの最大の売りだったもんで、この部分のギミックに感動したというモデラーもいたのよな。まあ、すぐにパカパカカバーが開くと言っていたやつもいたけども、とにもかくにも、展開ギミックがオミットされたことは残念無念冷やそうめん。その反面、この仕様により旧キットの欠点でもあったバレルの細さや、バレル周辺のスカスカ感、肘関節の強度不足が改善された点は考慮に入れるべきですな。その他、ハンドパーツは拳状のものが両手分と、武器持ち手が両手分付属。バックパックは、待機状態のトライブレードを装着できるほか、ラックジョイントを用いて各種武装を装着可能で、下部のスラスターは基部で稼働する優れもの。おなじみの色分け用ホイールシールのほか、D2 ランナーのタグの部分を有用した、余剰パーツを取り付けておけるパーツが付いているのよ。パナイねえ。グレート、素晴らしい。さすがバンダイさんやってくれたぜ。俺たちはこういうキットを長い間待ち望んでいたのだよ。若干処理が荒い部分もあるけども、ここまでの出来のドライセンが発売されるた、カプセル戦機で愛用していた時期には考えられませんでしたよ本当にね。まあ、巷には旧キットでも申し分ないと評価する人もいるけどね。思い返そうそうし合う。かつて、機動戦士ガンダムダブルゼータの放送が始まった時は、本当に賛否両論の雨あられ。いやさ、否定的な意見が多かったのだよ。当然だよねそうだよね。俺たちが見たいガンダムはこんなんじゃねえ。長野守先生の交番に端を発する。各種モビルスーツのデザイン作業も難航を極めた結果、主役のダブルゼータガンダムの登場もかなり遅かった上、なんやかんやで完成したデザインをガンプラにしてみても、すでにガンプラブームの影響など微塵も残ってない時代には、ただただ暗い未来しか連想することができなかったのですよ。あいたたたー。あかん、もうあかん。俺のガンダムライフが終わってしまうと涙しながらも見続けたファンは、ここに来て、最高のカタルシスを体験したのだと人の言う。いわゆる一つのゲインロス効果やね。最初の印象が悪かっただけに、視聴者が望む展開になったここに来て、良い印象が際立つという最高の効果を得ることに成功したのよミナノシュー。例えばギャップ萌えやツンデレ。普段はろくでもないのに、映画版でたまに良いことをするだけで両キャラに見られる、俗に言うところの映画版のジャイアン。辛く苦しい登山でも、山頂への到着時に全てが報われる感覚などなど、当時の視聴者は、この段階をもって初めて、機動戦士ガンダムダブルゼータの演出の妙を実感できたものなのですよ。わかれ。わかるかなぁ。わかんねえだろうなぁ。悲しいかな。聞いただけじゃ、体験しなきゃわからないことは、人生いろいろあるのよな。ゲインロス効果もその一つ。何せ、初期段階でマイナスイメージがつく手法など、日常においては、リスクを取ってまでやるようなことじゃないので、そうそうないのは当然しかり。すでにロスの部分が存在する場合などに、意図的にやらなければそうそう見られるもんじゃございやせん。富の運対象にしても、最初から分かっててやったわけじゃなかったはずなのよ。だが、しかーし、最近私、普段は使わない投稿機構で動画投稿のお休みをお知らせしたのは周知の通り。復活と同時に世も末な動画の連続投稿。でもって、今まで内緒にしていたサブチャンネルのカミングアウト。でもまあ、ひまわりの方のコメント欄には、何も書くことがないもんで、今日は焼肉とかカレーとか書いてたのよな。今まで知られなかったのが不思議、まか不思議。ちなみに、ズンダモンの動画の背景がひまわりなのもある意味ヒントなんどすえ。巷では、ゆっくり事件や、YouTube の AI 暴走などいやあんなニュースが続く中、おそらく、少なくない方々がチャンネルの急な路線変更、もしくは、チャンネルの休止を連想したかもしれん、かもしれん。なんつうか、少なくない数の視聴者様が、流行らないラーメン屋がカレーライスなんか始めちゃって、なんやかんやで、何やだかわからなくなって自然消滅するようなオチを連想したかもしれん、かもしれん。ところがぎっちょん、私、とうとういつものガンプラ動画を投稿しましたよ。一見、地獄からの生還のように思えるけども、ぶっちゃけ、
本来は今日から投稿を再開するはずだったので、その間に投稿した動画は余計だったのですよ。これ本当。すなわち、これまでの一連の地獄は、すべてが了解したこの一瞬の快を得るためにあったのよ。そう、今君らが感じている感覚こそ、当時の体験者が、ジオンの復活、トライ戦登場などの演出で感じていた感覚に近いのでござんすよ。はい。そいつはちょっと、笑えなーい。